はい、それではね、スノーランナー続きをやっていこうと思います。今日はですね、コントラクトの、これですね、ハーバーデリバリー。はい、これからね、やっていこうと思います。一応このドリリングイクイプメントは、アイランドレイクからね、このドラモンド島の入り口のとこまで一応運んでたので、まあ、このマップのここをずっとまあ道を通ってですね、ここ、港まで、まず運ぶと。はい。で、まあ、そんなに苦戦はしないと思うんで、まあ、引き続き今度これですね。アウトウィズザオールドの1個、これが結構大きいトレーラーなんですけど、これを今度スミスビルダムの方まで運ばないといけないので、ここにね、これはここに置いてあるんですけど、これを今度こう引っ張って、こっちですね、このスミスビルダムの入り口まで、運ぶところあたりまで、ちょっとやろうかなと思ってます。はい。まずはじゃあこの後ろのドリリングイクイプメントを運びましょうかね。よし。しばらくちょっとお休みしてたホワイトウェスタンスター。このトレーラーを引っ張るサドルをちょっとつけてこないといけなかったんで、はい。ちょっとね、ガレージ戻したりしてましたけど。トレーラーストアでも一応なんかつけられるとかいうの聞いたんですけどね、うん、ここひどいんだよね道が結構まあまあやっていきましょう。こっちか、すごいね、三段積みで走りましたねここもね本当に。よし、割となんかね荷物軽いんですよね結構運べますよ、思ったよりは、うん、サイズと重さは必ずしも比例してないですね。ここまっすぐ抜けちゃおうか。このハーバーデリバリーはまあもうすぐ終わるんですけど、その次のミッションがちょっとね3つ運ばないといけない、3種類運ぶんで、結構大変なと、またね、だいぶ前に運んだでっかいトレーラーですね、建築用の、うん、あれが多分クソ重たいかな。最後ちょっと川を渡ったりしないといけないんだよね多分ね。これ道合ってんのこっちで、こっちで合ってんのか。こっちまで行ってここを登るんですねと一直線。ちょっと坂ですね、最悪ウィンチで引っ張って。あ、重たい。いけるか？うん。よし。ドラモンド島も結構ね、道はひどいんですけど、一回通ってしまえば、だいたいコツというか、まあ、癖がわかりますね。あ、こける、こける。よし、ちょっと読んできます。簡単なミッションじゃなかったああありましたね、焦げてますねもうなんかね、簡単なミッションとかね、言っちゃうとね、転んじゃいますよねよし、ここで一応止めて、もうちょっと一回ちょっと止めるでしょ。前に出すか、これは。トレーラーまっすぐにしたいね、さっき。よし。長いからね、これ運ぶの大変なんだよね。よし。じゃあ、まあ、クレーンで、これをつないで、こっちね。もうちょっと持ち上がる。もうちょっと近づけようか。持ち上がらへん？焦げてんのかこれ。ちょっと一回引っ張って起こして、おお、ちょっと待って待って待って、うん、よしで、まあ、起こしますか。あっちょっと危ない、ちょっと一回リリースして、危なっ、
中に。え、どうなってんの？ゆっくりしか起き上がらないけど。怖っ。あー、アンカーが完全になんか埋まっちゃってる感じだね。まあ、ゆっくり起こそうか。あ、倒れる。全然あれやん。ね、あっさりクリアできるミッションじゃないじゃないですか。スタートエンジン。ダッチして。まず起こします、クレーンね。なんか引っかかってんのかな。起きたね、起きたね。よし。ちょ、起きて。起きたやん。起きた。ちょ、待って。なんで戻っていくの、そこ。あ、引っかかった。クレーンが引っかかった。あー、もう。ちょっとめんどいな。もう。ちょっと起きて。はい、起きたな。起きてだから。ちょっとずらそうか。安定しないんだね、そこ。なんでそんなに跳ねんの？なんでそんな倒れたがるの？ちょっと待って。なんでそんな倒れたがるの？そこ。あれか、アンカーが出てるから、クレーンを閉じた方がいいのか。もうね、丁寧にやっていかないといけないですね。いろんなこと。ほんと。めんどくさがりはいけないですよ、このゲーム。はい、起きました。ここ全然安定してないね。よし、安定した。 OK で一回これ切って、チェンジトラックスでしょ。何かおかしい。頭いてるんですよ。荷物の隣ぐらいまで行きましょうか。一回危ないね。ちょ、危なくない？めっちゃ下がえぐれちゃってる。危な。遅いもんな。この辺まで行きましょう。ここは大丈夫、さすがに。で、レストアじゃなくて、アンカーを出す。クレーンを出す。倒れないでくださいね。で、ちょっとまず近づきを。大丈夫か。いけるよね。散々ね、乗せ替えてましたからね。こうしてパクパク。 OK、 いけましたね。なんかシューシューうるさいんで一回ちょっと止めよう。アンカーかな、これ。これか。アンカーがたまにバグりますよね。よし、まあいいわ。で、よし、さあやっていきましょう。何事もなかったかのように。また運んでいきます。ちょっとめんどくさいね、これ。そう考えるとね、後ろを気にしながら運転しないといけない。こういうところね。ちょっと細いところあるもんね。くねくね曲がってますしね、道も。最初下のさ、あっちのルート行こうかなとかって考えてたんですけど、やめときましょう。もう水流されたらもう。これ結構ここまで持ってくるのめんどくさいんですよね。アイランドレイクから取ってこないといけない。これはもう確実になるべく運ぶようにしていきましょう。よし。大丈夫。
こういうとこをね落としちゃったりしたら大変でしょう。まあ、幸い、この先にあのガソリンスタンドあるんで給油はできますね。登れる？うわ登れへん。いけるか。あよかった、オートマーのままでなんとか。ここもちょっと坂になりますね。うわきついな。リフロックで進まないですか。一回こっちに抜ける。なんか荷物の重さっていうよりなんか構造的にさ引っかかるんだよね。よいしょ、うわあ引っ張るかもおとなしく。ちょっと待って、ちょ、よし。大丈夫かな。よし、うん、やりすぎると後ろが引っかかるので。よし、来てますか。大丈夫、また焦げないでね、その石で。こっち石気になるな、それ。あ、よかった大丈夫これ、結構大変なのかな、もしかして。まあ結構このミシガンの最後の方のミッションですからね、あんまり気は抜かない方がいいかもしれない。こっちで合ってんの道、こっちだったよね。ここまっすぐ行ってなかったもう通れる、そこ左通れるんだったらもう通っていきたいけど、通っていくか、あかんな、だいぶ抜けてるな。よし、無理せん方がいいかなこれかといって U ターンもしにくいんだよな。ここ通るか、ここその方が確実っぽいね。どうしよう、あそこは通れたと思うんで。あれですよ、またね、簡単に終わってしまうとね面白くないので、はい、遠回りしたくなる心理ですよあれだけ痛い目にあったのにまたそれをねやってしまうっていう、ね、めっちゃ細いな、ここしかも。これ通れる後ろ大丈夫、危ないやん普通に。大丈夫か、大丈夫かな、後ろ絶対タイヤ落ちる気がするんだけど。ギリ乗っかってるね、すごいな。このまままっすぐ抜けるしかないね、そしたらなんとか無事で、あ左やな、ここ左で、まっすぐ抜けてから曲がった方がいいね。なるほど、大丈夫か、大丈夫か、落ちてない、シビアやな結構。まあ、いけたわ。で、給油していく、一応まあいっか、もうちょっと行ったら給油できるとこあるし、そこまで頑張りましょうか。ちょっとこっち行ってこっち行かないといけないもんね。だから次右だね。もうちょっと切り株嫌やな。抜けられるかな。
大回りで行きます。行けた？よし、大丈夫かな。ね、もうでもこういうゲームやるとね、運送業の人って本当にね、頭下がりますよね大変やなと思いますよ、いろいろやっぱり荷物ね、本来なら落としたりとかしたらね、ダメですからね。このゲームでは何もペナルティはないですけど、でなんていうの、時間もね、納期の時間もありますしね、何時までに納品してくれるって厳しいですよね。日本ぐらいなんですかね、その時間に厳しいの。どうなんですか、海外はそんなにもうちょっとルーツなんでしょうか。あんなお急ぎ便とかないんでしょうかね、海外どうなんだろう。ここまでね、運んできましたね。ここでちょっと給油していきましょうか。道はひどかったけど、まあなんとか進んでこれる感じでしたね。よし、滑ってるね。リフエールで、でも88しかなかった。よし、でこっから道は、ここがこうか、こう行ってこう行ってこう、道なりに行きますよ。もう、ちょっと明るくしましょうか。よし、そんなに悪くはないよね、道は。ちょっとくねくねしてるかな。あと起伏があったりするので、上り坂はあったかな。ここは上りか、そうか。で下っていく、橋のところで下っていくんだよね。よし、来れましたね、なんとか。後半はそんなに道はひどくなかったですね。で、どこに持っていけばいいの、こっち、そこですね。でこれを運んでいかないといけないという。ちょっとこっちにちょっと反対回りますよ、 U ターンしますよ。トレーラーも最終的に回収しないといけないんで、これ今こけたらもう最悪やな荷物納品してから回ればよかった。よし、これで、OK ですね。ハーバーデリバリーはこれで完了、はい、よし。で、ちょっとこの辺に置いとこうか。こうして、でですよ、で次は、こっちか。残りアウトウィズザワールド、はい、アクティブにします。これですね、このゴッツやつを運ばないといけないと、行きましょうか。よし、違う、ちょっと接続しますよ。前もこれで運んだよね、ホワイトエッサンスと、あった、ごっついなで行けたらこの後ろの今運んできたやつもちょっと運ん、途中まで持っていきましょうか。ちょっと無理そうだったら、やめますけど、重いしね。運べるとこまでちょっと持っていきます。あれ、どれやっちゃいましょう。これ、これでいい、よし、行きましょう。もう後ろは気にせず長いからねよし、ちょっと曲がりきれへんのちゃう、大丈夫、
で引っかかったりするようやったら、まあ置いてきますけど。よし。でかいな。ちょっと待って。もうほら、焦げてるやん。ちょっと置いていくわ、やっぱり。さすがにちょっと無理があるか。そんな自信ないです。おお、びっくりした。そんな自信ないですね。え、何？うっそ。そのバーに引っかかってるってこと。これでかすぎんねん、これほんとさ。こっち通る？バーかわして、よし。まあ大変や。うぅ、なんでここからこれを運ぶっていうね。指令が下ったのか。この辺から AWD をつけて、まあ、道は大丈夫だと思うんだけどね。でかいからな。とりあえずスミスビルダムまで運んだら、次回は、スミスビルダム内で、一応すべて完結させられるんですよね。こっちのドラモンドアイランドまでは来なくていい。ちょっとマップ行ったり来たりしてるとちょっとややこしいので、マップ単位でちょっと進めていきましょうか。重いなぁ。なんとかスミスビルダムの入り口までは運んでおきたい。怖っ。ギリギリやん、これ2車線使ってギリギリやん。よいしょ。こう登るか。登れんのこんなとこ。ああ、ギリギリ。いける？引っかかったんちゃう？内側。ほらー。ここよ、ここ。どうすればいいの、こんなとこ。こんなとこ引っ掛けられるんだ。ちょっとだけスライド。うそ。同棲っつうの、こんな。うん。まあ結構、だってギリギリ通ってきたでしょ、これ。強引に引っ張る。ここ厳しいな。そこしか引っ張れないでしょ。どうしようかな。おお、かける場所もないし、もうちょっと引っ張ろうか。とりあえずいける、強引に。この岩さえ乗り越えたらなんとかって感じだね。ここで、違うねんな。ここで、前の電柱に届いたらいいんだけど。あかん。微妙に届かへん。もうちょっとこっち寄るか。寄ると、あかんな。だからね、おかしいんですよ、計画。こう運べるって言った人がね、もうちょっと考えてくれないとね。まあ、いけたけど、道幅がだってないじゃないですか。運べるだけの、安全に運べるだけの。今度はこっち側を通っていかないと内側こすりますよね。一回パック入れといたら、あ、関係ないんか。あ、ほら引っかかるやん、こんなん絶対。どうすんの、こんなん。ここが正解じゃないと。こ
外側にこけたらもうえらいことですよね、このトレーラー、うん、大丈夫、怖っ、いけるか、いけるわ、あ、あ、なんか引っかかった、また、なんか、何が引っかかった、前か、違う、何が引っかかってんのか分からへん、後ろ見えへんもんな、降りてさ、見たいよね、何に引っかかってんの、ちょっとずつ進むけど、何やこれ、何が引っかかってんの、その内側かな、内側っぽいけどね、違うな、これやな、電柱に引っ掛けてずらせる、それ じゃあ進んでる、違うな、あ、引っ掛かるな、後ろかやっぱ引っかかってる、内側が擦ってるんだね、ひど、まあでもギリギリ通れるようには一応設定はされてる感じだね、ここの道以外はここ降りてさこんなとこくねくね登ってくるのは大変やもんね、この道やな、一応できるんだけど、こっち取っていった方が安全だね、ここ通り抜けられるかもしれない、この前のトラックだけやったらいけるけど、後ろのトレーラー引っ張って通り抜けられるかは謎です、ちょっと危険な賭けになっちゃう、まあ、給油もしたいんでね、こっちに通っていきましょう、この辺はまあ広いからいいと思うんだけど、よし、なんかぶつけたな、よし、リフェル、はい、だいぶ減ってきたね、ここまあまあもうこれで最後のお仕事ですから、もうちょっとですね、よし、対向車来たらどうするんだろうね、この避けようがないです、いけるかこれ、ちょっと内側きつい気がする、あ、やっぱり、ちょっと戻ろうか、これは外側ちょっと大回りでいこう、滑る滑る滑る、余裕があるから、よし、スカウト止まってますね、スカウト引っ張っていく、まあいいか、よし、もうちょいじゃないの、そしたら、あっよかった、よし、これで、OK ですね、はい、なんとかね、スミスビルダムの方まで、運んでくることができました、はい、そしたらね、まあ、今日のところはこれで終わりにしておきます、次回ね、この続きからまたやっていきますので、よかったらまた見に来てください、では今日はこれで終わりにしておきます、お疲れ様でした。